本日も武蔵野線ご利用くださいましてありがとうございます。この電車は10本待ちです。次は武蔵浦和、武蔵浦和、埼京線をお願いします。まもなく武蔵浦和、武蔵浦和です。入り口は左側です。お降りの際、お持ち物、お忘れ物、お財布におご注意ください。